でいいですか？珍しいことですよね。ああ。うまい。天気いいぞ。かといって姉ちゃんも同じだしな。あれ、ケンジさん、それ、あれは電池のやつは？あ、壊れた。あ、壊れちゃったの？俺月曜までAmazon プライムデーだから俺買おうかなと思ってる。俺も買うつもりでいるよ。ちっちゃいやつがあるじゃん。スームルームのやつがある。あ、スームルームにあるの？スームルームでね、2500円ぐらいだったかな。それがいいな、じゃのがあるんで、あれはね、俺思ったけど、本当消耗として考えた方がいい。結局モーターが入ってるわけだから、バーって回す。まあ壊れるわね。普通に考えて。
まあでも息かけるよりは湿気がないからいいよね。そう絶対唾液が入るかね、加水分解始まっちゃうからさ、ら。そうだ。なるべく息は使わん方がいいんで、そうだ。電熱付きなんですね。よいしょ。よく見つけたね。いいでしょ。電源はいいよ。なんで充電のやつくっつけるの？ C なんで。ああ、C じゃない。ぬくくなるんですよこれは。温度調節とか3段階。3段階ぐらいで。3段階。でもマックスの方がいいかな。マックスのやつにしといた方があったかい。あ、本当。じわーっとくる。高さがちょっと足りない。いやー、それはちょっと、まあな、1本な1000円で譲ったるぞ。より買ってる1000な。円だでな。めっちゃくちゃぶっかけやんけそれ。外れやぞ。外れって言うな。ブブー外れ。外れって言うな。こういう時もありますがな。よし、来た。これで安心。これで安心。これで安心。
し。ケムさん仕込みがあるんだよね。そう仕込みやらな。俺何やればいい？ぼーっとしとってくれれぼーばいい。っとしてればいい。途方に暮れとればいい。途方に暮れとって。ぼーっとして。ぼーっとしてで火の当番しとって。また来た。心臓さんから心臓さんがやっぱ揺られる。こっからレバさんですよ。デビューですか？デビューですか？いい感じ、いい感じ。じゃあいい感じ。これね編集した時見てください。なんで？めっちゃいい絵だよ。じゃないですか、粗挽きで。一回ちょろっと行ってみてください。いいっすか？どうぞ。いや、これはいける。絶対いける。こいつ行ってみようかな。うんまっ。うまい。うん。あーうまっ。
ビールうまいね。うん。やばい。あー美味しい。あー美味しい。あ、胡椒いいね。胡椒いい。この粗挽きが多分いい。胡椒いいね。やっぱ後から振るのがやっぱ一番いいね。香りもくるし、わーんって。これ言ってくださいよ。これね。ああまだ余韻に。ああうまい。めっちゃうまい。うわやばいこれ。いっていいですか。どうぞ。いかんね。やばいね。ああこれはうまいわ。最後の晩餐俺ケンミさんが作った焼き鳥っていうかもしれない。うまいね。いやー美味しい。ああほんとうまい。これはうまい。粗挽きのねね、香りがふわっとくる。ふわっとくる。素晴らしい。ミール買ってよかった。やっぱりその場でやるから違うね。やっぱ違うね。全然違うよ。そうそう。まあ塩はね、これはもうしょうがないんだけど。美味しい。美味しい。あ、俺飲みたくないもん今。でもさ、食べたらなくなるんだわ。まあね。あーうまい。あーうまい。あーなくなってきた。あー飲みたくないけど、ごっくん。あーうまい。鼻からね、ね、クーンと抜けるんだよね。いいですわ。レバーどうなるのこれ。レバー食ったら倒れるんじゃないこれ。これはなかなかですよ。またかぶるじゃん。これはなかなかですよ。またかぶるじゃん。だって大物ねえからもう小物に手出すしかないもんね。だってそうじゃん。まあ確かにね大物もいらねえからさ、まあね。小物に手出すしかない。そうそうそう。なおかつ武骨でかっこいいやつ。そうそうそう。これなかなかの武骨だから。武骨。それはその椅子はすごい。相変わらずいいのポチポチやってやがるのな。俺絶対やってねえじゃん。いいし。うますぎる。ブラックペッパーも塩もちょうちっどこんとこがさ、ちょっと焦げっとするじゃん。ちょっと焦げっとしたらうまいね。うまい。ちょっと食感が変わる、この香ばしいところがうまい。ビールに合うわ。
おお、こう。おお。来るね。間違いない。うまい。最高冬。はい。
です。おーうまっ。わあ久しぶりの日本酒。これ日本酒になる。あーうまい。ニンニクさんやわ。ニンニクさん、どのぐらいその長持つかわからんけどいいね。右左右左でいいよ。いきます。美味しいよ。いただきましょう。牡蠣だね。牡蠣だね。ニンニクね。うまい。よし、はい、どうぞいただきます。どうぞ。行きましょう。ポン酢どう？ポン酢はあっさりと。あっさり。あ、かぼすきてる。うまいかもしれない。いやー、いかんでしょそれは。ではいただきます。どうぞ。さっきポチってやったぜ、もう違うやつ。まず肉。塩コショウどんな感じ？いい感じ？朝はこれぐらいだよ。あんま濃くしてもね。うまっ。あ、おいしい。これでもこれの油。